さあ始まりました、はい、コンビ愛を確かめよう。よいしょー、やっと回ってきましたね。はい、この企画がやりたかった、ずっとやりたかった、はい、トリオ初ですか。初トリオになっております。これありがたいね。はい、今回の、企画はですね、コンビ愛を確かめる企画です。さまざまな質問に答えて、はい、どれだけ回答が一致するかでコンビ愛を見ていく、神保町吉本漫才劇場の、公式チャンネルの動画になっております。はい、ありがとうございます。自信とかはありますか？いや、正直だってもう僕ら仲いいだけでやってるじゃないですか、はい、それだけ、うん、仲いいだけでやってたっけ。僕ら仲だけはいいんですよ、本当に。6年間だって一緒にルームシェアしてましたからね。確かに、はい、いないでしょ、そんなコンビ、うん、トリオか。だってマジでだって NSC で出会っただけの赤の他人ですからね。他人から、そう、年齢も違うし、いきなり東京出てきて6年も一緒に住める、うん、よく聞かれます、うん、同級生なんですか。うん、聞かれます。それぐらい、うん、うん、一丁一丁そうなんだけ、ちなみに、今の、ランキング1位っていうか、はい、一番回答が一致したのは、はい、世間知らずさんで9問強っ。9問一致した。だからもう1問間違った時点でもうタイしか狙えない。なるほど、もう10問一致を目指して頑張ろう。いや、もちろん、はい、はい、トリオっていうのが初で、やっぱその揃いにくいっていうのもあるからね。そうやな、俺らは。まあ確かに、うん、でも、まあちょっとほんま仲いい枠やから俺らって絶対に真剣に取り組もう。真剣に取り組もう。ボケなし。あ、ごめんごめん、ボケるふりになったほんまにボケなし。ほんまにボケなし。ほんまに合わせに行く。あ、1位になりたいんや。好きやもんない。仲良すぎたら逆におもろいと思うね。ああ、うんうん、もう行き切ったらじゃあそれでは早速参りましょう。当てれるかな。はい、1問目、3人が初めて出会った場所は。ほう、出会った場所。初めて出会った場所。これむずいっすよね。違うんすよね、この思うと多分違うでしょ、場所が。あ、確かに。あ、でも一番最初に、うん、3人で集まった場所でいいですか。はい、じゃあそれでいきます。一番最初に3人で集まった場所でいいですか。うん、はい、じゃあそれでは一斉にオープンお願いします。せーの、ドン。え、何。あ、ナンバのサイゼリア。お前おいお前おいお前、これおい、ふざけんな。お前、サイゼリア。お前、ナンバのサイゼリア。何何何何何、ちょっと待って、カンの何、顔すご顔見切れて帰ってきたらやっぱ面白い顔したいなって。早っ、すいません、あと何回できる。いや、そうか、え、サイゼリア。ナンバ8っていうか、あの、あれです、あの階段ね、階段でネタ合わせしたやん。うん、だその前に、その前に、そうか、サイゼリアで一回集まって、お互い明画か、明画が遅れてきて、そうよ、で俺とカンの2人 でここほぼ面識なくて。違う、明画遅れてきてじゃない。あれ、自分らがカニ道楽のカニ棒。あ、じゃあお前が遅れてきたよ。俺が遅れてきたよ。いつも通りやん。そうですよ、お前が遅れてきて、うん、で、俺ら2人で待ちながらカニ道楽のカニ棒食っとったんや。そうそう、それだったらカニ道楽やな。違う、だからガンもそこに来てないから。サイゼリアやって、もうサイゼリアや、サイゼリアです。もう僕は、僕脱落ってことでいいですか。じゃあ2人なんでやねん。でもタイ狙いに行こうや、ここまで来たら。あ、9問、9問今の当てれたな。当てれたやろ。いや、絶対何回か喋ってるしな、その話ライブとかで。はい、じゃあ続いての問題いきましょう。俺がネタね、15分ぐらい。そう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 、あれおもろかったね、はい、一番好きなネタは。うわー、でこれ合わせに行かなダメってことですよね。うん、誰に合わせるの。誰に合わすかね。一番好きなネタ、いや、ほんまに好きなネタいく、おのおの。うん、合うと思う、ね、あ、合うか、まあ、うん、まあまあ、うんうん、なんやろうな、俺一番好きなネタ。一番嫌いなネタってあるけどな。はい、はい、いきます、いきます、はい、せーの。え、なに、お、文通、カロー、カロー。うわー、おい、カローやろ、おい。いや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 、やばミスった、立ってもうた。ほんまに興奮して立ってもうた。帰ってこられへんぞ、帰ってこられるか、面白顔で。ミーミー、これカローのやつなんですよ。カローのやつなんですよ、すいません。うわー、お前カローやん。違う違う、カンノが俺一番文通好きって言ってたね、うん、いや、それだから合わせに行くやん、これは。そうそうそう、誰に合わせてんのそれ。もう3人の3人思い出、一番思い出あるネタってなんかカローやん。カローやん、マジ。うん、どんなネタ。クソ、まだ、ちょっとなんか、正解。いや、なんか惜しいけどな、マジずっと惜しいな。確かに、誰か一人がどんどん、やっぱトリオならではやな、うん、誰かが合ってんだよな。はい、じゃあ続いてのましょう。はい、定番のネタ合わせ場所は。うわー、これもう時代によってやな。せやな、今で行く、今今
今なのかな。じゃあなんか今はそっけない、味っけないよな、なんか確かに。じゃあ何年目、何年目でいい、確か何年目とかにしようか。何年目がいい。東京来てからで一番多い。東京来てからで一番多い、むずいな。はいはいはい、一斉にオープン、せーの、ダイリビング。あ、そこまで。あ、ルームシェアしてた家。そうマンション名書こうとしたんや。あ、前のルームシェアした自宅。でもまだも今も健在やから。これは正解です。正解ですよね、さすがに。一問正解、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、まあまあ、これはね、なんか情けない正解やで、これ。だからなんかみんなでなんか同じので揃えたかったけどね。そうやね、自宅っていう。だから NSC 時代になんかとかさ。でもリビングじゃない、なんか場所で言ったら。まあまあまあ、まあ、そうか、うん、そこまで、そういうことね。どうせやったらそこまで行ったもん。じゃあ続いての問題いきましょう、はい、お願いします。出番前に必ずすることは。3人でってこと。3人で、おのおの、おのおのじゃないっしょ、だっておのおのはそろわんっしょ、そんな。あ、みょうが、じゃあみょうがする。俺いつも あるけど、そのすることは、うん、じゃあみょうが劇場入ってからすることにしよう。劇場入ってからすること、うん、出番前やから。あ、じゃあそれする。直前とかじゃなくて、はいはい、直前とは書いてないからさ、うん、はい、はいはい、それでは一斉にオープン。はい、寝る、はい、寝る、はい、寝る、ぴったりやりました。2問正解ですかね、今。はい、よっしゃ、はい、続いていきましょう。はい、思い出のお店は。お店、これだから絞るやん。これはだから絞るやん。全部絞ってきてんねん、今。そうか、そうか。オッケー、はい、はい、じゃあそれでは一斉にオープン、はい、せーの、はい、戸田公園のスーパーセンター。あー、戸田公園の浜焼き屋。これも戸田公園でしょ。そうやね。うわー、戸田公園いい店いっぱいある。ほんで俺ら思い出いっぱいある。いつも3人で行動してるから。これやわ。でも待て、俺ら店に言われたらこれやわ。いやでもこれもね、良かったんよね。いや、それ確かに、なんかその賞レースとか、なんか時折のなんか節々でなんかこう決起集会みたいな感じで。これ違う、みょうがの誕生日で行ったやつ。そう、俺の誕生日で。前やね。そうか、そうかね。前中心や。全おごりしてもらったやつ、うん、これは普段何気なくみんながさらっとこう、分かる、さらってね、昼飯食いに行こうかみたいな感じで。いやでもこっちやろ、思い出で言ったら絶対こっちよ。これラーメン屋も前回あったけどね。ラーメン屋それはまあ宮崎行ってないからこっちやなと思う。そうそうそう。あ、これやわ、これやわ、正解はこれです。確かにそれやな、これやわ。うわ、飲食店じゃないって言われたら、飲食店になんか引っ張られちゃった俺。いけてたな。はい、続いての問題参りましょう。はい、コンビでお世話になっている、先輩は。はいはいはい、トリオね。3人全員がお世話になってる先輩。あ、これはでも俺はすぐ出る気しますけどね。マジ。あ、いろんな先輩おるから。いや、分かる、分かんねんけど、一番近場でいいか、まあまあ、うん、はいはいはい、なんか俺はそうかな。あ、でもこの人たちっていうよりも、うんうん、この人たちも近辺もっていう感じです、僕は。なるほどね。あ、分かる分かる、それは分かる。あ、まあまあ、ね、それは分かる、めちゃくちゃそうです。あ、では合ってるわ。いいですか、います、はい、せーの、豚まさん。はい、豚まさん、いつもありがとうございます。ありがとうございます。本当にね、あと、ね、あとおもちさん。そう、まあ、おみゅうたんさんとか、おもちさんとか、ラタタタさんとかも、ラタタタさんとかも、そう、はい。あと、小田上田さんもね。ああ、確かにね。みょうがとか一番。俺は、小田上田さんね。確かに、確かに、確かに。小田上田さんも。ぶったまさん、マジでなんか。いや、おかしいですよ。ライブの被るたびにご飯連れてくる。絶対。絶対ずっと赤字やんの。赤字よ、もちろん。もうほんま優しさしかない。いやいや、確かにめちゃくちゃお世話になってます。めちゃくちゃお世話。僕もまあ少なめですけど、お世話になってます。少なめですけど。二人に比べればね。さん、僕も連れてってください。もう豚まさん、いや連れてもらってるよ。はい、じゃあ続いてまいりましょう。はい、トリオを組んで一番嬉しかったことは。はい、一番嬉しかったはでもあれかな、さすがに、俺はあれかな。これはそこまで話し合わなくてもいける気がしますけどね、僕は。はいはい、書いた、出ましたか。はいはい、はい、じゃあそれでは一斉にオープン、ドン。はい、キングオブコント準決勝進出。キングオブコント準決勝、イエーイ。いや、これはね、これやな、うん、やっだってもう僕らが一番、うん、何を、なんだろう、初めて、うんうん、なんかこの
結果が、ね、4人出たというか、まあ、そうなんていうか、その自分の中で結果がバッてこう、うん、うわっ、いけたって一番最初に、でずっとあの1回戦、2回戦敗退やったところが、うん、その準々決勝、さらに通過して準決勝まで行ったっていう ね、うん、そうね、それが5年目の時ですかね、はい、苦渋を舐めた結果がね、はい、嬉しかったという、一番で、ね、一番悲しかったのがこれに出れなかった、はい、はい、じゃあ続いての問題参りましょう、はい、トリオで最大の喧嘩は、あー、これ3人ってむずいか、これむずいな、トリオってやっぱね、どの女がこの誰かと誰かが喧嘩してて、それは一人傍観してるんでね、基本的にね、あ、3人で喧嘩、もう書いてるかと思った、その喋りながらまあその個々での喧嘩でもいいから、その一番大きかったやつにしますか。いや、一番3人で揉めたってだってなくない、あんまり、なんかマジで、いや、もうこれはもう各々が思う一番の喧嘩にしようか、各々が思う一番の喧嘩、うん、OK、 はい、せーの、はい、はい、それか、僕は、菅野が宮崎の足を扉で挟んだな、それやったな、それかはい、これはでもね、うん、じゃあ喧嘩じゃない気がするな、そうやな、俺は正直怒ってはない、宮崎が一方的に怒ってたから、え、違う違う、逆やで、ね、これ俺が被害者で、うん、俺の足首をこいつが引き戸で思いっきりガーンってやったのに、うん、俺はそこまで怒ってなかった、驚いてた、俺はこれは、ね、が切れた感じで、あのガラガラって出てきて、だってどうしようもないことしちゃった時って切れないと辻褄合わへん、だからやばいよそれで、シャワー浴びるっていうね、切れて謝りもせずに、え、これはね、最近のラジオっていうか、まあ、こう結構前に撮ったやつ、あ、はい、あ、あとは、あの多分ね、社員さんの前で撮らせちゃったんですけど、はい、ね、はい、その時は、なんか結構いろいろ鬱憤溜まってたんで、はい、鬱憤を出し合うみたいな回で、そうですね、究極のお蔵入りした回、はい、1時間近くずっと言い合ってたね、うん、それやわが究極のお蔵入り、確かに、お蔵入りだったラジオね、そうですね、それかなって思って、はい、俺全然これじゃなかった、それ何それ、ごめん、小前なんて、ここは大量発生、大量、大発生事件や、あ、ルームシェア時代の、ルームシェア時代、お前らは何とも思ってないかもせえへんな、何とも思ってない、マジで、うん、僕が基本的にその掃除とかね、うん、担当したんですよ、うんうん、リビング掃除かけたりとか、共用部分ね、はいはい、トイレ掃除したりとかやってくれてましたね、はい、ほんで、うん、なんか火曜日にゴミせなあかんのに、うん、その金曜、火曜日金曜日とかやのに、うん、その金曜日ゴミして兼ねて、うん、夏場ですよ、生ゴミとか入ったもん、大量の袋、うんうん、家のね、なんやんあれ、お風呂場の前に置いとったんですよ、置くとこないから、うんうん、ね、うん、置いとって、うん、ほんでそれ忘れとったやん、そっから、ね、2週間ぐらい経って、うん、なんか、いや1、2週間経って確か、うん、なんか、あら、なんかえらい小林多いなってなって、うん、みんな、なんか飯食ってても、みたいな、めっちゃ来て、うん、なんでこんな小林多いの、どっから発生してんねんって言って、うん、でもその小林のたちを辿っていって、バーって行ったら、その風呂場の前に置いてあったゴミ袋からなんかどうやら小林が出てきてるってなって、うん、それをプッて上げたら、うん、5万匹、ほんまに5万匹の小林がブーッて、うわーってなって俺、うん、見たらもう粒々がいっぱいあんねん、これ卵、小林の大量繁殖や、うん、うん、ほんで俺はもう怒りに、誰と喧嘩した今、喧嘩してる、うん、怒りに怒って、うん、もう迷ったスプレーでシッてやって殺して、うん、まだ俺ら出てきてないんで、お前らが何してんのってきて、小林殺しんねや人怖いですねこれ人怖いですえ、その話は誰が悪いんですか、うん、誰が置いてたんですよ、これはだからその各々がゴミを捨てる日に捨てようっていう、うん、自主性がないところですよ、あとあれやろ、その理由が、僕が飼ってるカエルの床材が湿った状態で捨ててたから発生したっていうとこを温床になった、言わないと、ほんまや、みょうがが飼ってるカエルのねスポンジをね、そのゴミ袋に入ってたんですよ、うん、臭いのが、うん、それに小林たちがもう群がって群がって、うん、もうすごいことになってた、あれはもう悪夢ですよ、悪夢でしたはい、それでは続いての、あ、まだあります、あ、ありましょう、ごめんなさい、ね、2問ですかね、多分、トリオの関係性を一言で言うと、一言、あ、はい、せーの、はい、あ、じゃーん、あ、難しい、出せよ、え、
あ、そんな感じ。磁石。磁石？磁石は？いや、俺が言えたことじゃないんやけど。S と N しかないよ。いや、だからそのどういう磁石、この動画内でも分かるんですけど、なんかどっちかとどっちかがくっついてる時に一人だけなんか違う曲になってるみたいな、なんかその3人がずっと交わることがないみたいな。ああ、なるほどね。磁石ってこのこっちとこっち引っついたらこっち跳ね返す方やもん、うん、ああ、そういうこと。え、そうなのか。跳ね返す方なる。だってその N、S 両方ついてたとしたら、うん、こっちが S と N で反発しちゃってるってこと、うん、S、N、え、N と S がつくんやんな。うん、そう。で、だから S、N って来て、うん、S、N と来たらつく。 S、N つくやん、うん、3つとも。お前3つともつけるよ。うん、3つとも離れるし。S と N ってきて、そうよ、確かに3つとも引っ付いてる磁石とか見たことあるやん。あんま理科得意ちゃうねん。え、ごめんにして。え、パフュームやろ。どこがやあ、でも確かに一番これかも。パフュームやろ。ああ、パフュームやん、俺ら。うわ、違うわ。あ、あれや、少年隊や。何がや何がやってないの。何が少年隊や。どういうことですよ、パフューム。まあ、1個あるのは、僕書かなかったですけど、あの3人が3人ともなんか違う種類の爆弾作ってそうとは言われますよね。あー、なんかそういうなんか、うん、確かにパフュームってそんな感じ。どこが全然作ってそうじゃん。爆弾と真逆のずっこけ3人組。これめっちゃ恥ずかしいわ。だってもっとこんなトリオいっぱいおるやん。おる、うん、恥ずかしい。なんかずんぐりむっくりとかもあるもんな。だから博士やろ。なんかはじめちゃん。あー、まあ確かにな。何だっけ俺、ゴリラみたいな。はい、じゃあラストの、なんか、うん、なんかだんだん仲悪くなってきてます。これ終わる頃にちょっと取っ組み合いになるかもしれないです、うん。トリオとしての目標は。なるほど。まあ今の目標でいい、まあ、まあ目標でいい。今の目標簡単すぎるか。うん、まあいや簡単すぎるな。まあいいか。もう最後はバシッと決めよう。いいか。最後はバシッと決めようや。あ、最後バシッと決めますか。バシッと決めて終わる。はい、かけました。はい、はい、はい、行きます。はい、せーの、ドーン。はい、全国ツアーキングオブコント優勝解散。おい、とっくり合いの喧嘩や。おい、チリチリだね。キングオブコント優勝して全国ツアーするやろ。おい、解散。宮崎。おい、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 はい、ということで全問終了しました。はい、我々の、正解ポイントは、4ポイントということで。はい。でも4回3人ともあったってこと。確かに結構でかいですよね、うん、すごいね。はい、実質ね、うんうんうん、9ポイントと言っても問題はないでしょ。はい、ということで4ポイントでした。よろしく。はい、それでは、そろそろお別れのお時間となりました。はい、はい、なんか告知などありますか。告知、はい、キッズ上がるんでしょうか、これは。ちなみに今週末。あ、今週末、うん、ということで、ということは、あれは終わってるか。兄弟妻は、7でしたっけ。はい、じゃあ告知します。はい、はい、お願いします。キングオブコント決勝進出するので、はい、番組の録画予約お願いします。お願いします。はい、っていいか。ということで、はい、さて、うん、次はどんなコンビが見られるのか楽しみにしていてください、うんうん。神保町公式 YouTube チャンネル登録まだの方はぜひお願いします。お願いします。お願いします。チャンネル登録中の方はね、はい、拡散外さないように。そう、はい、外さないようにと、拡散グッドボタンの方もよろしくお願いします。お願いします。はい、それでは、今回のコンビ愛を確かめようはオフローズでした。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、こんばんは。